はじめましての方もこんばんは。最近上げた動画にタイマニ RPG が見切れていて焦って眠れない男ゆちです。最近スサノオが出品された動画を上げたのですが、茶番をやっている最中にプレイしてるところが見切れていました。その見切れている部分を眺めているとじわじわと笑いがこみ上げてきてしまい、笑いもだえておりました。とこの世に僕のアホな日常を語る動画ではなく、ガンプラや美少女プラモを中心に改造や全塗装を行っていくチャンネルです。よかったらチャンネル登録よろしくな。それでは今日作るプラモを見ていきましょう。今日作るのは30 Minutes Sisters ネバリアカラー A です。貴重な30 Minutes Sisters です。端から端まで舐め回すように作っていきましょう。ニッパーと説明書を取り出し、素組みをしたネバリアがこんな感じ。バンダイのビプラを作るのはこれで2回目ですが、いいですね。そして技術の進歩も感じます。そして何よりも表紙の通りちょっとツンツンしてる感じのお姉さん。こんな人のハイヒールで踏まれたいなんていう人は多いんではないでしょうか。そんなお姉さんのいいところ、気になったところを早速見ていきましょう。まず見てもらいたいのがほとんど合わせ目がないところです。寿屋などで発売されている美少女プラモでは肩や太もも周りにどうしても合わせ目ができてしまいますよね。ですがこのネバリアは太ももや肩になんと合わせ目がない。関節は後はめになっているんですよ。これは素晴らしい進歩ですよね。一応腰のラインのところに合わせ目っぽいものが出来上がるのですが、一つのモールドのように仕上がっているためほぼほぼ目立たない。これなら下手に合わせ目を消さなくていいレベルです。これなら素組みだけで楽しんでるっていう方にも合わせ目がないのでとても楽しめるキットになっていますね。ですが唯一ふくらはぎのところだけ合わせ目があるんですよね。ここまで来たら全部合わせ目を消してほしかったぜなんて僕は思いました。そして合わせ目がないように作っているので無理があるのかと思いきや、可動域は他のビプラと同等に動き完璧です。さらに可動も良ければこのコスチュームもなかなかいいですね。お腹周りは完全にスーツ造形ですが、しっかり肉付きがついておりへその形がくっきりしているため、これは紳士ポイントが高いな。ただ表紙の絵の通りだとこのまま下までスーツなのですが、ここのお腹なぜかへこんでいるんですよね。可動の兼ね合いなのでしょうかね。綺麗なボディラインなのにここだけへこみを感じるのは非常に気になりますね。こいつは今日下処理するときに少し手を加えてあげる必要があるようだぜ。さらにこのお腹周りだけではなく、二の腕や太ももの輪っかの部分にはいつもと違った造形になっていてとても綺麗です。さらに腕は悪魔を意識したデザインになっており、手首周りがふわっとした造形になっていてとてもいいですね。このキットでもう一つ気になるポイントがある。それが背中です。背中には羽をつけたりすることができるのですが、ノーマル状態の背中には特に被せるものはなく、そのまま動かしたりすると中の関節が見えてしまう。髪の毛とかがあるのであまり気になりはしないのですが、よーく見ちゃうとってやつですね。そしてこのまま背中を見ていくとさらに気になるのが腰の隙間です。寿屋のキットと違い割とボディの隙間が大きいのが背中から見て取れますね。こういうところにはまだまだ寿屋の技術の方がフィット感があり綺麗だと思いました。さて一気にここまで喋ってきましたが、一旦交換パーツを見ていきましょう。顔は全部で3種類、手は全部で4種類あります。そして一応このネバリアにはアームドモードがあります。その付け替えパーツたちがこんな感じだ。こいつらを一気につけていきます。パーツをつけるとこんな感じだ。付属しているパーツだけでは魔族の戦闘力はちょっとだけアップしたような感じですね。そしてついてきているこのフォークのせいなのか虫歯を連想してしまう。一応説明書にも色々な30 minutesのパーツと組み合わせて遊べるようなことが書いてあるので、魔族ポイントを上げたい場合は30 minutesのパーツを買ってくるべきですね。さて総評的にネバリアには寿屋にないいいところが結構ありましたが、ボディの造形やその他の武器パーツの豊富さでは
個人的には寿屋の B プラの方がドスケベでボリュームがあっていい気がしますね。さあ、こんな感じで僕なりのレビューは以上だ。今日は別売の30ミニッツのキットで魔族ポイントをアップさせるのではなく、この俺がために貯めたボークスの特典パーツやダークアドベントで余っているパーツを活かしてこいつをご立派魔族にしてやるぜ。では下処理をしながら改造いくぜ。さて、まずはパーツを付け足す前に素体の気になる部分を処理していくぜ。最初はこの凹んでいるお腹周り、このパーツをニッパーで大きさを整えお腹に接着。そしてパテで少し形をはっきりさせ、その後ヤスリで表面を整えるぜ。下の股関節周りには上にパーツをずらした分パテを少し持って隙間ができないようにしていくぜ。さらにレビューでも話した後ろの腰の隙間には一度パーツを分解して接続部分のダボ軸とダボ穴を少しずつカットして接着。これである程度の腰の隙間は解消できる。さらに太ももは生足にしてエロくしたいためパテを盛りガーターベルトの形にしていくぜ。乾燥したら好みの厚さにヤスリで調整し仕上げていくぜ。さて、これで素体で手を加えたい部分は終了。次にパーツを足していく。まずは頭には悪魔らしく角を生やしていくぜ。改造は簡単。電動リューターで程よい部分に穴を開けダークアドベントアイシスで余っている角パーツを取り付けていくぜ。背中にはボークスのアキレアの特典で余っている羽をヤスリである程度平らにし羽に接着。接着後形が不自然な部分にはパテを盛り形を整えるぜ。さらに腰にはボークスのドラセナの頭を使ってマントっぽく仕上げるぜ。まず裏面には 4mm のプラボを差し込み抜けないように接着し、よく乾燥したらこの尖ったパーツを差し込んでおく。その他のいらない接続部分は切り落としヤスリで整え、さらにパテで穴を埋めるぜ。最後に根元に寿屋の関節を取り付け腰に接続できるようにするぜ。さらに根元の部分に1箇所だけ 4mm の穴を余しているところにドラセナの首をはめていくぜ。ちょうどいい部分なのでこのまま尻尾のようにするために穴を開け粘り屋のジョイントパーツを埋め込み尻尾を取り付けられるようにしていくぜ。あとは程よく余っているパーツで魔族ポイントが上がるようなパーツを袖や太ももに接着したり、肩にはドラセナの足に関節を仕込み肩にはめられるようにしたり、さらに武器にはドラセナの尻尾を鎌のように接続するぜ。大体のパーツを取り付けたのがこんな感じだ。いい感じにご立派魔族になってきたぜ。あとは付け足したパーツのパーティングラインや合わせ目を消していくぜ。合わせ目にはいつものミスターセメント SP を使い消したい合わせ目の部分に流し込み両サイドを強く押さえつけ中から出てきた溶剤をよく乾燥させるぜ。乾燥したら最初は粗めのスポンジヤスリで削り徐々に細めのヤスリで表面を整えていくぜ。そしてパーティングラインにはデザインナイフでカンナ掛けをした後にスポンジヤスリで整えるぜ。カンナ掛けがしづらいパーツには粗めのヤスリを使いパーティングラインを消していくぜ。これで大体の下処理は終了。一度細かい塵やゴミを洗い流しよく乾燥させたら塗装いくぜ。まずは今回リニューアルされたガイアマルチプライマーアドバンスを使い塗装の食いつきを良くさせていきます。さらにその上から肌や髪の毛にはサーフェイサーパステルピンクを塗り肌パーツにはフレームアームズガールカラー FG01 と FG03 を使い肌パーツを塗り上げます。さらに髪の毛にはコーラルピンクにほんの少しウォーカーブルーを足し髪の毛をピンク色に染め上げその上にピュアホワイトでハイライトを描いたらクリアのトップコートでハイライトと下地をコーティングします。そしてよく乾燥させたらローズティープレッドなどを少し足し髪の毛の影を描いていきます。影はだいたい塗りすぎてしまうため塗りすぎてしまった部分には100均で買ってきたメラミンスポンジを使い塗りすぎてしまった影をこすり取ります。だがこの時こすりすぎると下地の塗料もこすりすぎてしまうためこすりすぎには注意が必要だっていうことだぜ。そしてこすり取った髪の毛がこんな感じ。
影とハイライトがはっきりしていい感じの髪の毛になるぜ。そして最後に髪の毛には毛先に少し純色シアンを塗り、毛先を青く染め上げます。続いては装甲やスーツパーツたち。こいつらにはミスターフィニッシングサーフェイサーグレイを塗ります。そしてハイヒールや一部装甲パーツにはパンツァーレッド、ローズディープレッド、ウォーカーブルーを少し混ぜ、暗めの赤紫色に塗ります。さらにスーツなどにはパンツァーレッドとウォーカーブルーを混ぜ、紫色に染め上げます。ただお腹周りだけはパンツァーレッド、ウォーカーブルーにピュアブラックを足し、茶色く塗ります。そしてそこに100均で買ってきた髪留めをかぶし、水性のファレフォのブロンスブライトを塗っていきます。そしてネットを外すとこんな感じ。だいぶギンギラギンなのですが、ここに下地で使った茶色の塗料を薄くグラデーション塗装していきます。グラデーション塗装が終わったやつがこんな感じ。これでいい感じの網タイツ塗装ができるってわけだ。周りには乾燥したらマスキングをし、先ほどの紫色を塗っていくぜ。さらに武器パーツなどにはミスターフィニッシングサーフェイサーブラックを使い黒く塗ります。関節やメカメカしい手にはスターブライトアイアンを塗ります。さらに武器の持ち手の部分にはパールローズディープレッドとウォーカーブルーを少し混ぜ赤茶色に塗ります。そしてマスキングをして一部装飾品パーツなどたちにはパールカッパーで金色に塗ります。さらに角などグラデーション塗装をする場所にはマスキングをし、最初にコーラルピンクを塗ったらミスターカラーのクリアパープルを塗ります。そして根元の方に純色シアンを塗れば悪魔っぽい塗装の完成ってわけだ。そして武器の鎌の部分についてはプリズムパステルチェリーピンクブルーを塗ります。塗ったやつがこんな感じだ。いい感じのパールになるってわけだ。これで大体のエアブラシによる塗装は終了。ここからは筆などによる部分塗装。まずは墨入れ。ファレフォのバミリオとバイオレットを混ぜ、装甲やスーツパーツに墨入れをします。次にフェイスデカール。フェイスデカールにはフレームアームズガール、ゴーライのデカールを使っていくぜ。そして口元をレッドとホワイトで塗っていくのだが、レッドをこぼして手が真っ赤になってしまったぜ。気を取り直して口元に赤を描き、エナメル薄め液を綿棒に浸らせ、口の形を整えていく。最後にチーク。ほっぺたに100均で買ってきた化粧品でチークを描いていきます。できたネバリアの顔がこんな感じ。レビューではあまり触れていなかったのですが、ネバリアの顔は結構ブサイクだったんですよね。目の大きさの問題だったようですね。可愛く仕上がりました。そして最後にトップコート。艶消しとクリアを1対1に混ぜ、全体に塗っていきます。これで全ての作業は終了。これが俺が作るご立派魔族だ。
いかがだったでしょうか、今回の30 Minutes Sisters ネバリアは。結構いい感じにご立派魔族になったのではないでしょうか。そしてリニューアルされたマルチプライマー、とてもいいですね。尻尾のリード線なんかにも塗装しているのですが、塗装が全然剥げない。これはいいかもしれません。これを使うのは初めてなので、これからも色々試していきたいものですね。さて、今日の動画もこんな感じ。今日の動画も面白かったよ、楽しかったよって思った方は、チャンネル登録、熱い高評価、熱いコメント待っているぜ。もう一人の僕、相棒、じいちゃんから幻のプラモをもらってきたよ。幻のプラモだと。それはブルーアイズホワイトドラゴン。早速組み上げようよ。ああ、組み上げてリアルソリッドビジョンごっこしようぜ。とりあえずフィールドにマジマジマジシャンギャル召喚。これと一緒にブルーアイズも飾りたいな。出来上がるまでまたマジシャンギャルのパンツを眺めながらモチベーションを高めていくか。それでは次回の動画でまた会おうぜ。またな。